西武ライオンズ、試合前に異例の行動。頻打で苦しみ続けてきた西武が、まさしく逆転の発想で、連敗を5でストップさせた。ちょっと流れを変えてみたかったと、渡辺久信監督代行は、試合前に行うフリー打撃の中止指令を全選手に通達。練習中に打撃ケージを設置しない徹底ぶりで、空いたグラウンドを活用し、内外野での特集を行うなど、まるでキャンプ中のような練習シーンが展開された。その超異例の試合、前練習の効果なのか、ひょっとして8球に飢えさせた？といえば、ちょっと皮肉が過ぎるかもしれないが。1回にまず今季初1番の西川真也が、オリックスの先発、斉藤京介の147キロ直球をライト線へ弾き返す2塁打で出塁すると、続く滝沢夏生が送りバント。さらに3番栗山拓海がライト犠牲フライと、わずか5球で先制点。球団ワーストの連続無得点イニングを32で止める速攻撃に。ABC で言えば、A の当たりだった。本当に出鼻をくじいてくれたと指揮官は、チーム初ぶりでの階段を絶賛した。さらに3回、21日にプロ初4番を務めた5年目の27歳岸潤一郎が、京セラドーム大阪の5階席に運ぶ特大の5号スリーラン。試合前のフリー打撃を止められたことには、まだまだな部分があるので、調整という意味より、練習をしっかりとしていきたいというところと困惑気味。明徳義塾高時代に投打の二刀流で活躍し、4度の甲子園出場。3年秋の長崎国体では優勝を果たしたが、拓大進学後にトミー・ジョン手術を受けた右肘のリハビリがうまく進まず、3年で大学を中退。ひとたびは野球を辞める決断までしたというが、独立リーグの徳島から声をかけられ、野手として再起。20年のドラフト8位指名で西武に入団したという、山あり谷ありの野球人生を送ってきた男の主君団に、渡辺監督代行も、岸の持ち味が出たと褒め。さらに、今の攻撃陣の中では、4番かなという感じと、今後も4番継続の方針を明かした。チームはこれで、やっと今季20勝に到達。21日の時点でのシーズン100敗ペースから99敗ペースへと前進はしたものの、5位にも 10.5 差をつけられた最下位という、苦しい状況に変わりがない。それでも先制して、守り切るという、この日のような試合展開で、活路は見出したい。ちなみに試合前のフリー打撃は、明日はバンバンやりますよと指揮官。苦境打破へは気分転換だけでなく、やっぱり練習も必要なのだ。試合前練習させなかったら試合で、よく打ったって、最近どこかで聞いたような。やっと20勝という恥ずかしい現実。交流戦だけでも、18試合あったわけで。久々に勝っただけ。冬の晴れ間でしょ。としか思えない。練習を初って荒用事意味わからん。オリックス2勝1敗のペースで試合展開していたら、優勝できません。西武ライオンズは連敗脱出でニュースになるチームになってしまった。勝利がようやくです。たまに勝つが基本は負ける。大事なのは明日。西武が勝った、珍しい、次勝つのは2週間後か。勝つことに慣れていないので、リーグ優勝した時みたいに嬉しいぞ。岸くん、不動のレギュラーになって、栗山さん、さすがでした。連敗止めただけで喜んでる場合じゃねえぞ。8連敗止めたら5連敗じゃ何の意味もないんだよ。明日の先発は高橋ですね。明日負けるようであれば抹消必至は鍋球からお達し済みでしょう。打てないんだったら、せめて投手を見殺しにしない守備をするしかない、と思ってしまった。1回勝ったぐらいで騒ぐなよ。